今回のゲストはアイドルの鳥ちゃんです。アイドルの鳥ちゃんです。アイドル鳥越でーす。アイドルの、まあ、そうだよね。言わないと気づかないもんね。いや、でも分かるよ。分かる、うん、本当に、うん。他の先生方は分かんないって言ってたの。ね、嫌な先生ばっか揃ってね。初めて。まゆ先生は私の味方でした。嬉しい。やっと。だって初絡みだもんね。そう、ずっと絡みたかった。あ、本当、うん、そう、私もずっとまゆ先生。なんかずっとなんかさ、なんかタワマンのさ屋上でさシャンパン飲んでそうですよね。いちご入れそう、いちご先入観、先入観。でも嬉しかったのだから、この撮影が始まる前にこのワンピースが1000円っていうことを聞いて電波に乗せちゃうの内緒にしてたの。買い物上手でしょ、まゆ先生。うちのまゆ先生どうよ、素敵でしょ。ザラをメルカリで買いました。1000円ですよ、皆さん。でこっちのブローチは本物ですからね、皆さんね。こういうのがね、こうたしなみなんですからね、本当に。ハイアンドロー、ハイアンドロー、そう、綺麗なハイアンドローで初絡みですけれども、はい、なんか鳥の歌が聴きたいって言ってたもんね。そう、もうめっちゃ好きで、鳥ちゃんの歌もさっきから聴いてて、うんうん、もうめっちゃハマってます。なんかさ、聞きたい。英会話の企画の動画なんだよね、うん、これ、うんうん、歌のリクエストってあるんですか。シンプルに聞きたい。じゃあ他にもね、いろんな曲があるから、うん、まあ、また歌うか。めちゃめちゃ面白い。なんか毎回うちなんかネタ披露してるね、なんかね、謎のね。まあね、歌わせてもらえるのは嬉しいから。あ、本当、うん、じゃあそれ歌おっかね、うん、じゃあ今回は、じゃあ私の過去っていう曲があるから、うんうん、ちょっとそれを披露してもいい？はい。で、それでなんか英語にするからね、またね、お願いね。じゃあ楽しく聴いてて、うん、よろしくね。あ、ちょっと待ってね、いきます。私はトップアイドルになるためにたくさんの下積み時代を過ごしてきました。今日は私の昔の実話を歌にしました。大きな夢叶えるためにアイドルとして売れるため上京して私バイトをするわ。いろいろ受けたけれどピンとこないものばかり結局行き着いた場所は越谷のキャバクラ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 越谷のキャバクラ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 歌舞伎町のキャバは秒で落ちたチタチタチタ店長につけられたお前の源氏なペティ店長が飼ってる犬の名前と同じアウペティ指名が全然ございます。すごい、めっちゃ面白い、いい歌。そう、現地のベティにされたの。あ、うん、ベティ、うん、面白い、面白い、ありがとう。めっちゃいい歌、いい歌でしょ、うん、本当に、うん、まあ実話なんだけどね。うん、実話。まあ、芸人っていろんな経験していくからさ、まあ、アイドルもそうよ、そうそう、うん、売れるためにね、それが糧となって、そうそうそう、糧となって、うん、今こうなってるわけよね。あ、すごい。そうそう、 ありがとう。じゃあこれをなんか英語にする、これいけるかな、うん、どの部分をじゃあ英語にしましょうか。まあ、やっぱサビじゃない、うんうん、星がやぬキャバクラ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 それいけるの、キャバクラって。キャバクラっていうそのシステムがアメリカとか、うん、まあ、西洋の文化としてはない。ないの？え、ない、アメリカってキャバクラないんですか？ない。え、ないの？なんだか話すためにこうお金を払うっていう、多分そういう場所はなくて。あ、そうなんだ。なくて、うん、え、多分今までの動画で一番ためになってるよ、これ今。多分今までどの英会話よりも一番すごくためになってる。え、マジで知らん、え、知らなかったよ。多分、え、みんなこれ多分動画見てたらへーってなるよ、ちゃんと。それはよかった。おー、それよかった、雑だな急に。え、そうなんだ。そっか、じゃあ、はい、ないないけど、うん、でもまあ強いて言うならば、あ、ありがとう、ありがとう。その、うん、迎え入れる人というか、こう接待するというか、まあまあまあそうね、歓迎する人、うんうん、ホストとかホステスっていう言い方があって、あ、言うなので、ホステスの、まあ、クラブみたいな、ホステスクラブ、あ、ホステスクラブ、なるほどね。まあ一番近いのかな、ホステスが。そっか、なるほどね、うん、そっか、アメリカとかにないんだ。ない。
へえ、それじゃあどういうバーとかでみんな知り合うの？へえっつって。あ、それは大きいかも。なのでお金払わなくてももう街中でナンパとか普通に声ナンパっていうか声かけたり、へえっつって一緒飲もうよっつって、うん、それが日常にあるから多分そういうお金を払ってそういう場所に行かなくてもいいのかな。へえ、じゃあ行く。じゃあ越谷はいいんだよね。別に越谷は越谷場所の名前だったら越谷のまま。オッケー、じゃあ越谷ホステス、越谷ホステスクラブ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 ってことね。それ英語だと逆になるの。あ、なるほどね。ホステスクラブイン世田谷。あ、なるほど、世田谷じゃない、越谷。そんないいとこやってないし世田谷なんていいとこ行けないからだいぶ違うから越谷、ね、越谷。オッケーオッケー、ホステスクラブイン越谷ガヤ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 ってこと。あ、いい、あ、いい、使える。あ、ほんと。じゃあ近々英語版出しますので皆さんよろしくお願いします。ありがとう。